下中、かわせ。相手側にかわしてトレーナーを巻き込め。命令金も。あ、すみません。このお皿、もっと大きいサイズと買っておいてたりしますかね。私んちで何してんだお前。すみません、前の車追ってください。私も後から向かいます。一緒に乗ってかないの？焼肉定食。焼肉抜きで。あとご飯と味噌汁も抜きで。漬物単品。あ、頼んでたレモンが来たよ。唐揚げかけていい？唐揚げかけていい？あ、頼んでたレモンサワーが来たよ。唐揚げサワーかけていい？唐揚げサワー。